弊社では梱包台にあることを行い、1年間で約 12,312時間40分を削減することに成功しました。物流改善教室をご覧の皆さん、こんにちは。株式会社貫通の坂口です。早速ですが、皆様の物流現場では梱包を行う際、ケース選びに迷うというようなお声はございませんでしょうか。商品量に合うケースがすぐにわからないと、ケースをいくつ持ってきて商品に合うか確認しなければいけなかったり、ケースを組み立てたけど商品が入りきらず新しいケースを組み立て直さないといけないというようなことが発生してしまい、無駄な時間がかかってしまいます。また物流現場では1日に何件も商品を梱包し発送しているため、その無駄な時間が1日に何回も発生してしまいます。1回1回は少しの時間でも積もりに積もって大きな無駄につながります。そこで弊社では梱包台にテープを使ってケースのサイズを表示し、ケースの高さの物差しを作成いたしました。この商品はこのケースに入れるということを固定にすることで、今まで感覚で合うケースを組み立てて入るか確認しなければいけなかった作業が梱包台にいたままで確認できるようになりました。そのおかげでベテランさんじゃなくても今日入ってきた新人さんでも簡単に必要なケースを探し出すことができるようになりました。この改善により1回の梱包に約4分かかっていましたが、約2分削減されました。実際にこの改善を行った1日約1012件の出荷件数がある現場で考えると、1日約33時間44分の削減、1年で計算すると12,312時間40分の改善になります。このように少しの改善でも積み重ねると大きな改善につながります。ぜひ皆様の現場でも取り入れてみてください。もしこの動画が良かったら、コメント欄への感想や高評価、チャンネル登録もよろしくお願いいたします。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回でもお会いしましょう。さようなら。